サウサンプトンに所属する日本代表 MF 南野拓は20日に行われたプレミアリーグ第25節のチェシー戦で1得点を挙げた。英国メディアではリプールのファンが SNS 上で見せた南野に対する王にも注目が集まっている。今シーズンの南拓はダゾーンでいつでもどこでも簡単視聴。1ヶ月分お試し実施中。冬の移籍史上最終日にリバプルからサウサンプトンにレンタルされた南は3試合連続で先発し、デビュー戦に続いて2点となるゴールを記録。スルーパスを受けて前に抜け出し、巧みなシュートフェイントで DF と GK 翻弄して、右足アウトサイドで流し込んだ。A デイリースターは、リバプールのファンは、クミ南野に、強烈な印象を受けたとし、SNS 上での反応を紹介。チェルシーがリバプール4位以内を争いライバルであることもあり、1-1ドローにつながった南野のゴールを喜んでいファンが多かったことを伝えている。地元紙バプールエコーも同様にリバプールファは匠南野についてみんな同じ子を言っている。当然ながら、レッズファンも南のプレーを目にしており、称賛一色だと伝え、南野のゴールは、リバプールのチャンピオンリーグ出場に向けた後押しだとしている。で、リーメール紙は、南野のレンタルでの放出、認めたクラブの決定に対して、不満を口にし、いる、SNS ユーザーらに注目。ベルギー代表 FW、リブ、クオリジオチームに残して、南野を移籍、せたことへの疑問の声や、ポジションは否がリバプールで低調な MF、チアゴ・アルカンタと比較するコメントなどを紹介している。前を終えた時点で、チェルシーと勝ち点2ポイン差だったリバプールは、南野のゴールにより、LCE の勝ち点に並ぶチャンスを迎えたとになったが、そのチャンスを生かせず、エバトンとのダービーマッチに敗れる結果に終わり、リ、チェルシーとの差は3ポイントに開いてい、両。